皆さんの目の前に見えてきたこちらコンクリートの建物ですが、こちら昭和15年に建てられた国の登録有形文化財に登録されています高架貯水槽となります。昔 SL が走っていた当時ですが、 SL 走るためには石炭と水が必要でした。でしたので、この大きなタンクの中に約70トンほどの水を蓄えておりました。でなぜこの、 高い位置に建てられたかというと、 SL1 個に約10トンほどの水を入れるために、この高い位置から一気に圧をかけてドンと落とすことによって、時間短縮とするためにこの高い位置に貯水槽が建てられました。今はちょっと耐震の関係で水は入れてないんですが、横にあるコンパクトな貯水槽を使っております。浴場、お風呂が入っております。今千浜線で唯一使われていない施設になっておりますが、 SL が走っていた当時は、運転手さんや服だらけになっていましたので、こちらのお風呂は一日中お湯を沸かしておりまして、体を休める場所となっておりました。あ、これお風呂見て、すごい深いお風呂。こちら電車台一番手前のロープのところまでお進みいただけます。
。